12月3日、今日のおいらせお届けいたします。ここは雲井の滝でございます。奥入瀬渓流には名のある滝が14ありますが、その中で一番落差のある滝でございますね。でこうやってね、雲井の滝は近くまで行くことができまして、大迫力のね滝を目の前に見れることが魅力ですね。そしてこの滝から流れてくるこのね流れもすごい透明度が高くて綺麗ですよね。今日のですね夜からまた雪が降りそうです。かなり降るんじゃないかなと思ってます。明日はですねその雪景色皆さんにお届けできるかなと思いますので、ぜひ皆さんもねチャンネル登録して楽しみにお待ちいただければなと思います。奥入瀬渓流雪のドライブをね行こうかなと思っております。